はいどうもプレイヤータカです。今回は、車内から撮っているんですけど、まあ今回も、愛車のプチカスタムの動画となります。今回ねちょっとプチ改造するのはこのペダル、はい、このペダルをね、まあ今はノーマル状態なんですけど、アルミペダルにねちょっと変えていきたいなと思います。やっぱアルミペダルにすることによってやっぱスポーティー感が出ると思うんで、全然足回り変わってくると思うんで、はい、そしたらペダル交換からいきたいなと思います。それじゃあ画面切り替えます。プレイヤータカのわきあいあいチャンネル。はい、ということで画面切り替えまして、商品の方は、画面に出てると思うんですけど、このラゾのアルミペダル、こちらに変えていきたいなと思います。結構かっこいいですよね。これが足回りについたらほんまにテンションがマックスになります。はい、一応あのミッション車なんで MTO、 はい、こちらとあと足置きのとこですね、はい、のこちら、はい、計2点購入いたしまして、これを今からちょっとつけていきたいなと思います。まずはちょっと開封していきますね。はい、うん、ハサミが入りそうだ。はい、ということで、全部の開封が終わったということで、まずはフットレスト、こんな感じですね。はい、封入品は、まずはこのラゾのステッカー、はい、ラゾのステッカーとあとネジが4本ですね。ネジ4本にこれ両面テープかな、はい、が1つで、あとブレーキペ、じゃなくてフットレストのペダルですね。いいですね、かっこいい、ラゾの刻印が入ってかっこいい。はい、あとこれがね、滑り止めみたいなやつがお試しで入ってたっていう感じです。はい、以上ですね。フットレストの方はまあこんな感じで以上なんですけど、次が結構ねやばい、アクセルペダルとクラッチブレーキペダルセットがまあこちらにあるんですけど、はい、まずこれが、はい、ラゾの、はい、アルミペダルですね。はい、ブレーキと、クラッチのとこのペダルと、あとは、はい、アクセルペダルですね。はい、次なんですよ、問題は次の部品の数がもうえぐいんですよ、こんだけありますはい、もう説明は省かせてもらうんですけど、こんだけあります。はい、ネジの量が半端ない。はい、それを今からちょっと先にある程度組み立てて、取り付けといった感じにしますんで、ちょっとこっからは早送りになるかもしれませんけど、まあご視聴の方よろしくお願いします。組み立てていこっか。プレイヤータカのわきあいあいチャンネル。はい、じゃあまずは簡単な方、これからある程度仮組みしていきましょう。はい、まあ一応こんな感じかな、仮組みとして。はい、はい、とりあえずこんな感じで仮組みの方は終了。あ、これでもない方がいいねんけどなない方がなんかちょっとかっこよさそうなんですけど、まあはい、これでいきます。はい、とりあえずフットレストの方は仮組み終了。はい、続きまして問題のこちらですね。問題のこちら、はい、
やっていこうかな。これは結構時間かかりそうだ。とりあえず頑張っていきます。これでおさらいしていきます。難しそう。難しいというかね、結構めんどくさい意外にめんどくさい。これ頑張っていこう。とりあえず、はい、じゃあ今からちょっとやっていきます。ネジの種類が多くてね、ちょっと大変。きっと大変そうこっから何分かかるんやろ。まあこれを折り曲げていくって感じ、挟み込んでいくって感じですかね。あのアクセルペダルに挟み込んでいくって感じだから、こういう感じで挟み込んでいってのこのステイで、こういう感じですかね。こうやって使っていくっていう感じかな。あー難しそうあー難しそう。これか。はい、これをつけていくんですけど、あれかな、滑り止めのところに貼っていくって感じかな。とりあえずマニュアル通りに進めておりますマニュアル通りに、はい、ここで、こっちも同じく貼っていきます。はい、な感じかな。はい、次行こう。これからまた組み立てもやっていかんなあかんからね。これも組み立てていかんなあかん。パテンかな、これこのステー仮組みしていかんなあかん。パテンかな。まあやること多いよねまあやること多い。とりあえずこんな感じでできました。あとは滑り止め。あ、これもマニュアル通りなんでここについてたんで、ここにつけておきましょう。はい、こんな感じで、はい、 OK、 滑り止め完了。これもつけとこうか。これもステー、つけれるもんはつけて、まあ簡単な仮組みはできたんで、はい、とりあえず車内に行ってやってみましょうか。プレイヤー高のわきあいあいチャンネル。はい、ということで、車の方に行き早速取り付けていきます。
足置きペダルの方はね、穴を開けないといけないので、まあこいつの出番ということで、早速足置きペダルの方からやっていきます。ここからの動画は非常に長いんで、早送りとねカットを結構繰り返してる場面が多いですが、取り付けていく過程をご覧になってください。にしてもね、この体勢でねこれ穴開け作業めちゃくちゃしんどい。まあ他の作業でも超しんどかったんですけど、足元に潜り込んでやるわけですからね。はい、ということで次はクラッチの方を、早速つけていこうかなと思います。ここからの作業が結構重要になってきます。はい、まずは、ゴムをね外さないとね全く取り付けできないんで、まずゴムを外します。でそっから、まあこんな感じで組み立ての時に棒3つぐらいね取り付けたと思うんですよ。その棒をクラッチペダルに挟み込むかのようにして取り付けてからのアルミペダルの位置の調整だとか、あとは踏んだ時にすぐ取れないように固定しっかりすることが重要になってきます。踏んだ時にポロッと取れてしまったら、まあ重大事故の原因にもなりますしね、気をつけてガチガチに止めてください。はい、今現在はちょっとネジ穴を確かめてるとこですね。はい、しっかりもうちょっと止めるとこまでもうガチガチに止めます。はい、現在今ガチガチにね極限まで止めてるとこですね。しっかり止め終わったら最終チェックを終わって、まあズレがないっていうことで終了しまして、次の作業これも同じように、ブレーキの方をやっていきます。はい、まあここの方はね、作業の方は飛ばさせてもらって、ブレーキペダル、クラッチペダルの方は完了しました。続いてアクセルペダルの方に手を出していきます。アクセルペダルの方はね、土台に長い棒をね2つつけたと思うんですよね。それを巻きつけていく作業から行っていきます。はい、っていう感じでね、もうね早送りしたんで早いでしょ、もうできましたよ、こんな感じ。あとはその上にアクセル側のアルミペダルをかぶせていってネジで固定していく作業になります。いやーにしてもねやっぱりね手が痛いっていうことでね、はい、手袋が出てきましたね。はい、ほんまはねこういう作業は手袋してやった方がいいんですよ、怪我するといけないんでね。うん、アルミペダルなんで、アルミペダルに、手で強い力とか入れると切っちゃう恐れがあるんで、手袋推奨でお願いします。はい、という感じで手の方もねいたわりながら、ネジの方も、2つ目かな、今2つ目、そして、次は3つ目になります。はい、まあこの時点である程度ねガチガチに固定はされてるんですけどね。はい、という感じで3つ止め終わりましての、まあ一応動画上では完成ということで、左下のねネジがねちょっとねはまってなかったんで、後ほど、はめさせてもらいました。はい、という形で、うわーやっぱ最高やわ、いいね。プレイヤー高の和気あいあいチャンネル。はい、ということでなんとか悪戦苦闘しながら、はい、こんな感じでつけることができました。いや、ここまで作業時間1時間かな、なんやかんやして、組み立ても合わせたら約1時間半から2時間ぐらいという感じで、まあ見比べてみてどうだろうか、やっぱり違いますよね。やっぱアルミペダルいいっすよね。はい、ということでまあねプチカスタムで、アルミペダルに変えてみた回でした。映えるよね。まあなんやかんや結構ね苦戦はしましたけど、はい、まあ実際ね動画撮ってたんがまあカットしながらなんで、まあ5分ほどだったと思うんですけど、まあ50分弱こんなはずでは。はい、まあそんな感じで、はい、今回はアルミペダルのカスタムの回でしたということで、
最後までご視聴ありがとうございました。またの動画でお会いしましょう。じゃあね、バイバイ。